無事に完了いたしました。軒天の方も1枚半貼り終えてまして、ちょっとね、ごめんなさい。画角的に分かりづらいかもしれませんけど、パフの方もちゃんと上まで持ち上げて、天野の勾配の方も問題なくできました。ちょっと今からね、上の持ってきて、詳細見てみましょう。少しね、色が違うんで、分かりやすいかなと思います。ここの半分と、あとここの1枚半の軒天の張り替えですね。よいしょ。ちょっとね、ウォーキングの材料がすごい食ったので、お客様に許可もらって白色の仕上げになってますけども、ここですね。これが L 型の板金の中に組み込まさせてもらって、その代わりこの古いトタンと、ここの間に空間が空いちゃうので、それをコーティングで埋めてます。